恥ずかしい。なんか私この間公開された YouTube 乃木坂 のチャンネルで公開されたあの朝日ミールさんの打ち上げ動画が1期生と4期生でこうちょっと打ち上げ企画をやるっていうのと2期生と3期生で打ち上げ企画をやるっていうのがアップされたんですけど、すんごい最初は全然朝日ビール大好きだしいっぱい飲もうと思ってクリア朝日めちゃくちゃ飲んでたんですけど、多分やっぱちょっと寝てなかったとかちょっと疲れが溜まってたのかなとかいろいろあってすんごい酔いが回るのが早くて自分でもびっくりするぐらいにまだ半分ぐらいしか飲んでないのに顔真っ赤になっちゃってでもなんかこうちゃんと動画はいい感じにこれ嫌いみたいな感じになってたんですけど終わって楽屋帰るまでのなんか3期生も特に向井葉月なんですけどもう本当にもう大熱唱してて釣り堀釣り堀っていう乃木坂の楽曲があるんですけど釣り堀を大熱唱しててでも本当にすごかったです。もう見てほしい見てほしいもう動画でも撮ってるんですけどもうそれを舐めるレベルのものじゃないからなあれ本当に面白いです。3期生は言うと面白いみんな面白いな。久保とかは結構強いんですよね。矢田も普段は強いって言ってるんですけどでも矢田はなんか毎回酔ってる気がする。3期生で飲んだ時に最初に寝てたのかな。